みなさんこんにちは。こんにちは。しほみんこと吉野しほみです。みずんこと片瀬みずきです。はい、前編見ていただいた方は分かると思うんですけども、今回も月末の赤城雷神杯に行けたのと、あとハロウィン仕様ということで、はい、はい、小悪魔でお届けしてます。そして今回も感染対策はバッチリしてキリュウさんからお届けしたいと思います。しほみん、みずんのドラキリュウナイトシーズン2。今回はですね、第23回東京スポーツ杯の最終日ですね、第10レースから12レースの3レースで帰っていきたいと思います。ではいつも通り開目10点以内、予算は1レースあたり1人2000円でやっていきたいと思います。せーの、トリコアトリート。それでは10レースですね、こちら選抜戦となってるんですけども、はい、選抜戦ってどんなものなんですか？昨日準優勝戦があったんですが、はい、そこで1、2着に入れなかった選手が、はい、この選抜戦の10レース、11レースに出場します。なるほど。そしたらみんな準優まで乗ってる選手っていうことですか？そうですね、あのモーターは相当いいと思いますね。ここはですね、桐生ではいいモーターには黄色いナンバープレートがついてますね。出走表を見ても、はい、この1、2、3号艇、この3人がいいモーターなんですが、はい、昨日までだとテルヤ選手の動きがいいかなと思いますね。1号艇坂本選手はフライング1本持ってるんでね、この風でどこまでスタートいけるかですね。もう一つちょっと怖いのが、はい、金子拓也選手ですね。やっぱり地元なんでね、はい、スタートバチッと決めて一幕っていうのも見えるかもしれません。さあ後半一発目10レースですけども、はい、前半はですね、前半は大体2800円くらい負けと、私がね、1100円か200円ぐらい、そうだね、それくらいかな、ね、うん、私もじゃあ、テルヤ選手と、まあ、ちょっと1号艇の選手、D1 の選手で F1 持ってるから心配なんですけど、なんか異常にね、展示タイム早かったんだよ、6.61って出てて、おかしいな。で、半周ラップも2位だったので、私も、内側の2人で組み立てていこうかなと思ってます。私は1、そうだね、それ聞くと1も入れたくなっちゃうから、うん、1、2、4ボックス絡み、うん、でも結構なんかオッズも割れてるし、いいんじゃないか、うん、そうだね、うん、そんな感じで買っていきたいと思います。はい、10レース私たちの会に行いました。じゃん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 。何かじゃあ当たるのは1、2、4、2、4、1、2、1、4とその辺かな。その辺りだね、うん、じゃあ1、2、4が頑張ってくれればいいのか。はい、じゃあそんな感じで、もう雨もやんだことだし、全然に行きたいと思います。ナギだね。黙ってる。ナギで。ナギ？ナギじゃないの？ナギなの？嘘。やばい、黙っちゃった。え？嘘でしょ？だから、お天気通りがいいんだって。5号艇山田、前半ではまくりでの勝利、最終日連勝をかけて4コース角。5コースは3番中田、アウトコースが6番大内です。1番、2番、4番、5番、3番、6番、10レース。スタートしました。お手を振っているのは6号室スタートの6号艇大内で、他5人の選手は並んでいます。先行争いから1マーク、1号艇坂本が逃げるか、4号艇金子がつけ前だ、5号艇山田は内を刺す、中をついて3号艇中田、バックストレッチトップ争いだ、1号艇坂本が内押し切るか、一定心リードを取った、4号艇金子拓也は外、内から5号艇山田が差を詰めてきました。2番手前で内、2番手先前か、まず1号艇坂本が回る、5号艇山田が2番手先前です。4号艇の金子、差し穴ありませんでした。3号艇中田が内を追走、3番手争いで内を3号艇中田、外4号艇金子に並んでいます。あとは6番手大内、外は2号艇テレビで、レースは2周で1番、スタートは正常でした。いちごの組み合わせは 33.1 枚で、153ですと 95.1 枚となっています。ラストターンマークを回りました。ゴール前直線コース、坂本先頭、5号艇山田、3号艇中田でゴール、1着1号艇坂本ゴール、5号艇山田、
3号艇高田、ゴーイ、4号艇金子。はい、10レース結果は1号3、9510円でした。激甚。こんなにうまくいかないことがあっていいのかっていうぐらいね、何もかすめてなかった。まあ、あと2レースあるから、あと2レースあるから、うん、忘れましょう。はい、はい、次頑張ります。はい、続いて11レース関谷さん、解説をよろしくお願いします。はい、お願いします。ここはですね、候補選手1号艇ですね、はいはい、モーターがですね 27% しかないんですが、前節からめちゃくちゃ吹いてます、はい、今節の中でも本当に 1,2 を争う出方をしてますね。逃げ信頼でいいと思いますね。4号艇吉田角郎選手、はい、彼は1着は取れるんですが、競って泡の中に入るとちょっと弱いですね。 2,3 着で狙うよりは1着限定で狙ってもいいかなと思います。はい、では11レースなんですけど、はい、私は結構3号艇の本田博和選手が気になってるんです。本田選手のまくりあるんじゃないかなと思ってるので、私は1と3と、まあ、4も絡めて組み立てていこうかなっていう感じです。まあ、やっぱり4号艇吉田選手が気になるから、うん、まあ、1、2、3、4あたりで組み立てていこうかなと思います。11レース私たちの対面はこうなりました。じゃん、候補選手と本田選手と吉田選手に頑張ってほしいなって思いつつですね、水面行きたいと思います。とりあえずこっちの歩き、え、違う、行かない、行かない、死んじゃおう。頑張らないからドキドキしちゃうね。今日結構さ、日に動いてるじゃん、ね、なんか朝から割とね、ごちゃごちゃしているので、とりあえずこれはでも幕なりそうかな。共に勝利を飾りました。角1が4号艇スタート力定評があります吉田角郎で、5コース5号艇松村、3連勝なるか。アウトコースは6号艇の佐久間、幕なり3対3。選抜戦11レーススタートしました。まずは1コースから4コースまでは差のないスタートになっていまして、先行争いです。内から1号艇ゴーゴが逃げるか、人気を中心3号艇ホンダがつけばいい、2号艇金子の差し、4号艇吉田も差し、バックストレッチ1号艇ゴーゴ逃げました。リードは1点進ですが、先頭トップでバックストレッチ関係を通過、2点進差になりました。2番手外、2号艇の金子、そして内からは4号艇の吉田角郎が切り返し、さらに内から5号艇松村が、今は先が2番手、この位置を指して2号艇の金子直線コース2番手に上がって1番2番です。レースは2周目、スタートは正常でした。1号艇候補は先頭3点進リード、2番手は2号艇の金子、2点進差、後ろ3艇並んだ、内からは4号艇の吉田角郎、1マークは3番手先前です。3号艇本田差し返している、あとは5号艇の松村続いて、後方6番の佐久間、バックストレッチ先頭2番手1番2番となりました。1号艇候補逃げ切り、2番手は2号艇2番手差し返した金子義明です。その後ろ3番手争い3艇2セットして接戦が続いていまして、内田マークの攻防は5号艇の松村が先回り3番手このうちをついて、3号艇の本田、中は4号艇の吉田、3艇の3番手争いで最終周回に入ります。後方6番の佐久間600を通過、第1段マーク1番が1号艇候補、2号艇金子で1番5000回、3号艇の本田が3番手で回っていきます。5号艇の松村の差し、4号艇の吉田が松村の気になるアウトコースへ流れました。体勢は1番が3番となりました。2点審査、5号艇の松村4番手となっています。2連単の1、2が 3.7、1、2、3は 9.3 倍、1、2、5ですと36倍です。最終コーナー1号艇候補、2号艇金子と引き出して、3号艇本田が3番手を守るか、2号艇を振ってきた松村ですが、抑えた3号艇本田3番手、1号艇候補、2号艇金子、3号艇本田の順で合流。うわー、入れてたのに切っちゃった、マジで。やっちまった。ベチレース、結果は1、2、3の930円でした。おめでとう。やったー、入れといてよかったー。ね、本当に。今ね、あの最後まで入れてたんですけど、切っちゃって。ね、よくあるパターンだ。厳しい。いやー、でもあと1レースあるから、ね、最後。最後頑張りたいと思います。Thank you.
といたずらしちゃうぞ。それでは12レース優勝戦ですね、はい、解説をお願いします。まず佐々木選手1号艇かなりいいです。スタート横一線であればもう佐々木選手で十分だと思います。あとはですね、はい、2号艇の鈴谷一平選手、スタートは今節の中で一番いいスリットスナイパーと僕は呼んでるんですが、で優勝したことまだないんで、ここもちょっとね、個人的には優勝してもらいたいなっていうのはあります。それと、はい、モーター一番出てるのは5号艇の地元の亀山正幸選手、5号艇でフライング持ちですが、はい、もう優勝できる気力はもうバッチリありますね。関谷さん、後半の解説ありがとうございました。ありがとうございました。4号艇湯川さんは、ペンギがすごくいいんだよね。エッグ早いよね、6.6 見たことない。どういうこと気になるのがちょっと2号艇の鈴谷選手なんですけど、うん、なんかまだ優勝戦勝ったことないらしくて、26歳、そう、スリットスナイパーどうするか。そうね、じゃあ私は1号艇佐々木選手の逃げ信頼して、うん、あと2着3着をちょっと考えていこうかなと思います。いました。私も1号艇も買いつつ、うん、でもやっぱ湯川さんがな、入れたくなるよね。うん、こんだけ展示がいいとね、気になっちゃうんで、湯川さんも買っていこうかなと思います。はい、じゃあそんな感じで優勝戦買っていきたいと思います。12レース私たちの買い目はこうなりました。じゃじゃん、佐々木選手頑張れということで、台風がどっか行ったみたいなので、そうですね、やっぱり見に行っていきたいと思います。はい、行きましょう。昨日は5コースからの差し技で準優勝戦勝利を飾りました。勝負強さ、ここも魅力がいっぱいです。さらに SGV4 の湯川が4コースの角、5号艇地元の期待亀山、6コースが G1V3 の飯山です。枠成3対3優勝戦スタートしました。外6コース、6号艇飯山コースタート、1コースの1号艇佐々木のスタートを決めている。1周1マークセンターからは3号艇佐藤、ここは幕につけ前に行きますが、1号艇佐々木が受け止めています。あとは内をついて4号艇の湯川は差してきました。さらに内から6号艇飯山も内いっぱいを差してきて上がります。外は5号艇亀山、さらには2号艇鈴谷で2マークの攻防、1号艇佐々木トップダウンホームスで直線コースへ入りました。後ろは3号艇佐藤が続いていましたが、4号艇の湯川が前をカット、この両選手が2番手争いとなっています。3号艇佐藤一定身リード、4号艇湯川と激しい競り合い、湯川切り返していきます。スタートは正常でした。1号艇佐々木トップ、湯川もう一度外へ出ました。3号艇佐藤が回って湯川の差し、しかし前5号艇の亀山と競り合いになりまして、あとはうち6号艇の飯山となっています。そして後方では2号艇鈴谷の順、バックストレッチ1番3番先頭は1号艇佐々木康幸です。優勝戦人気の中心となっていた佐々木が人気5台で走り、見事に堂々トップ独走です。1番の佐々木優勝5位、3号艇佐藤は2着準優勝、6号艇飯山が3着、4号艇湯川、5号艇亀山、2号艇鈴谷にゴールインしました。優勝戦第12レースでした。12レース優勝戦結果は1,367,140円でした。優勝された佐々木選手おめでとうございます。エンディングいきます。今日の私たちの収支は、私が6戦1勝ですね。結構マイナスに、だいぶマイナスになってしまいました。私は6戦2勝で、多分2500円ぐらいマイナスかな。3連勝ならず、ならず、残念。でも一番最後のレースは結構なんか白熱してたよね。あれはいいレースだったね。いいレースだった、だからなんかすがすがしい気分で。いや、そうだね、もう、いいレースが見れました。おめでとうございました。それじゃあ私たちは台風が来そうなので急いで帰りたいと思います。早く帰ろう、急げ。ボートレースキリエさんからのお知らせです。10月29日木曜日から11月3日火曜日まで G1 開設64周年記念赤城雷神杯が開催されます。開催の詳細はキリエさんの公式ホームページをご覧ください。ご来場お待ちしてます。チャンネル登録よろしくお願いします。